おはようございます。今日も見てくださりありがとうございます。今日のお弁当です。今日はね、パプリカの肉詰めにしました。まずね、これ玉ねぎをね、みじん切りにします。もういつものことだけどね、みじん切りって言ってもね、すごい細かいのじゃなくて、ざっくりみじん切りです。ざっくりでも大丈夫よ。小松菜はざく切りです。で、これね、レンチンします。ウインナーに切り込みを入れて、これ肉ダネをね、作っていきますよ。パン粉、牛乳、塩コショウ、ナツメグをね、少し入れて、で、卵もポイって。粘り気がね、出るまでしっかりこねます。お肉の量どんぐらいあったんだろう、ちょっとね、わかんない。200は軽くあるね。そうしたらね、パプリカの内側に小麦粉をしっかりまぶします。肉とさ、パプリカがさ、分解しないように、分解ばらけないようにね、一応ね。でね、パプリカの中にね、ぎゅうぎゅう詰めに押し込む。手間で小麦粉まぎれだけど。まみれだ。また間違っちゃった。嫌になっちゃう。そしたらね、1センチぐらいの厚さに切るよ。でね、ちょっとね、お肉がスカスカだったからね、またギュッギュッギュッって詰め込んじゃう。またね、そして裏表、小麦粉をまぶします。で、これさっきのね、小松菜をチンし終わったんだけど、水気をさ、このキッチンペーパーでペペッと拭いて、かつお節のこの小さいのを一袋、濃い口醤油、そしてね、お酢を入れて和えます。高菜のね、漬物みたいで美味しいよ、これ。で、小松菜のおひたしの出来上がりです。卵焼きの準備です。フライパンに油を熱します。今日はね、ちょっとね、量が多かったから24センチのフライパンです。これでね、パプリカの肉詰めを焼いていきます。そして入りきらなかったやつはもうハンバーグにして焼いて、私のお昼ご飯です。だいたいね、片面5分ずつ焼くんだけど、ちょっとね、場所入れ替えました。で、こっちでね、卵焼きを焼いていきます。卵焼きの分量はこれです。もうね、あっちの方でね、肉詰めはね、弱火よりの中火で焼いてますよ。肉詰めはね、それってどれ。もう言葉が困っちゃう。朝はね、なおさらこうボケっとしてるからね、言葉が出てこない。まあ困っちゃうよ、本当に。
で、これが最後の卵液だね。で、巻き終わりです。ウインナーをね、焼くよ。そしてね、またウインナーもあっちでほったらかしてても焼けるから場所交代して、これだいたい5分焼いてる片面で、裏返します。蓋をして5分蒸し焼きにします。そしたらね、余分な油がこんなに出てきてるからさ、キッチンペーパーでね、これをね拭き取るよ。私の油もこうやってさ溶け出してくれればスマートになるんでしょうけど、なかなかですよ、困っちゃうでね、これケチャップをね、なかなか出てこないの。もうでもね、もったいないから振り絞って使う。ケチャップとウスターソースでね、こうタレを絡めます。でね、もうこう全体にさタレが絡んだら出来上がりです。詰めていきます。バランで仕切ってパプリカの肉詰めをドカンと、まあものすごい存在感です。まあね、でもお腹いっぱいになるからいいか。で、カップを敷いて小松菜のおひたしを詰めます。昨日のお弁当にさ赤がなかったからつって、今日はもうパプリカで赤赤赤赤ってすごいよねで、卵焼きの端で底上げをして詰めます。ウインナーを入れてミニトマトをちょこんと、塩昆布をペペーって、でね、梅干しを添えて出来上がりです。今日はね、こんな感じのお弁当でした。最後まで見てくださりありがとうございます。チャンネル登録してもらえると嬉しいです。で、インスタもやってるので概要欄にリンク貼っておきます。よかったらそちらの方もフォローしてもらえるとなお嬉しいです。以上です。ではでは、良い一日を。